はい、どうも、すいません。最近はですね、ちょっとこの YouTube のね、こういうことはあんまり全然やってないんでね、まあ、チラチラっとこう、Twitter だけ見てますけどね、もう YouTube もあんまりも見なくなっちゃうしたらね、もうピアノの練習で 忙しくてですね。はい、それでこの、つくね2本目さんっていうね、QAJF ってね、有名ですね。QAJF とかラプト理論とかですね。あと、まあ、大谷選手のことはね、元テレビディレクター、サッキーチャンネルさんとかですね、守護意識の海部さんとかですね、ナルトさんとかですね、ナルトさんはね、本の宣伝がすごい一生懸命なさってますけどね。あとはね、まあ、お味噌チャンネルさんも当然やってるでしょうしね、最近見てないんですけどね、ダイワ・ピュア・ラブさんはね、日本の黒い霧、ダイワ・ピュア・ラブさん、最近動画出なくなっちゃいましたね。ちょっと心配なんですけど、はい。まあ、いろんな方のですね、動画を見てですね。あと、ツイッターね。ツイッターは、これは、さっき言ったつくね2本目さんで。あと、サラさんですね。サラさん。SARAH。で、こういう方をね、いろいろフォローすると、もういろんな方ね、これちょっと、リツイートしますね。はい。で、こうですね。はい。まあ、ここで2つ出てきてるから、もっともっといっぱいなさってるんでしょうね。はい。ということでですね。うほーとか書いて、うはーとか書いてある。いろいろコメントがね。このコメントのとこ、コメントを見るとですね、またいろいろ出てくるからね。ちょっとどうしようかな。ね、コメント。ああ、ほら。コメントを見ると、またいろいろ書く。もうキリがないのでね。はい。これはイクラちゃんっていうね、有名な方ですね。はい。ぐらいでね。大谷翔平さんでいいのかな。ちょっと、私全然、ちょっと野球ね。巨人の星だけ見てんですけどね。巨人の星は面白いのでね。はい。そういうことですね。まあ、3S 政策っていうかね。そういうのもありますけどね。はい。ということで。ちょっとね、がっかりっていうかね。これね。でもね、もう、これ事実はね、事実ね。事実は曲げられないからね。本当のことだけはね、曲げられないのでね。これはまあ、嘘じゃないでしょうね。こんだけね、こうやって。二つ。だから、もっといっぱいね、調べればいっぱい出てくると思いますよ。はい。ね。雑誌の表紙とかね、いろんなのでやってるわけで、別に隠してるわけじゃないから。堂々とやってるわけですからね。はい。はい、どうも。すいません。コルナサインね。悪魔サイン。ハンドサイン。33911123666。46520ですね。17ですね。17がね。フリーメイソンのコンパスの角度は47ですね。まあ、46も言いましたね。48っていうのがね、まあ、わからないんですね。48がね。48も絶対なんかあると思うんですけどね。なんとか48ってね。48がね。48はどうなったんだかとかね、いろいろね。はい。どうもすいません。ね。まあ、芸能界もね。いろいろね、変化されてね。いろいろね。ああ、今日、ダン・ミツさんのがなんか出てましたね。ダン・ミツさんでいいんじゃね。まあ、いろいろね、変わってってるみたいですね。はい。ということでね、庶民がね、幸せになるようにですね、庶民がね、この私の底辺の人間の一人としてですね、底辺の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 一番底辺の人間ですので、はい、どうもすみません。はい、失礼します。